2週連続のヒーローインタビュー、気分はいかがですか？そうですね、甲子園で勝てることが、何よりもいいので、良かったです。最後、ドキドキした試合展開になりましたが、どんな風にダグアウトから見ていましたか？いや、もういつも助けられてるので、全然大丈夫だと思ってました。今日は雨の中のピッチングということになりましたが、どんなことを意識してマウンドに上がっていましたか？そうですね、ちょっと差があまり良くなかったですけど、まあちょっとボール球も多かったですし、若干助けられた感がすごくあるんですけど、まあなんとか最少失点で抑えられたので良かったと思います。そうですね、もう僕の判断では分からないので、他の監督の判断ですし、まあ、僕は9回行けるまでのことはちゃんと思ってますけど、まあ、何よりも、勝利が一番だと思います。そして今日のゲームは去年チームとしては負け越してしまった中日相手の、まあ、今シーズンの初戦ということでしたけれども、そのあたり、その初戦の大事さ、能見投手感じている部分はありましたか？そうですね、まあでも相手も強いので、とにかく一戦一戦しっかり戦った結果だと思いますし、まあ、これからまだ戦いは続きますので、しっかり頑張りたいと思います。さあ、そして今日のチーム勝ちまして、これで単独首位をキープ。いや、まだ始まったばかりなので、まあ、いいとこも悪いとこも必ずありますし、やっぱり最後に、秋には笑えるように、頑張りたいと思います。さあ、それでは能見投手、最後に雨の中お越しくださった甲子園球場のファンの皆さん、そして全国のタイガースファンの皆さんに一言お願いいたします。そうですね、雨の中ありがとうございます。六甲おろしを歌って勝ってください。ありがとうございます。